私、入れませんでした。作業服は汚いから出てけって。雨が降りしきる高級料亭の軒下。医療機器メーカーの社長である俺の目の前で、新入社員の上田美香は泣いていた。手術用モニターの緊急対応を終え、そのまま作業服姿で料亭に向かった彼女。だが、店に入ってすぐに追い返されたという。人命を救うための医療機器開発に情熱を注ぐ優秀な技術者。その彼女が今、作業服という理由だけで傷つけられている。俺の胸に怒りがこみ上げてきた。失礼します。玄関をくぐると、高級料亭特有の静寂が響いていた。廊下に佇んでいた男が、俺の姿を見るなり、まるで虫でも見るような目を向けてきた。なんだ、また作業服か？まさかさっきの女と同じ会社なのか？はい、同じ会社です。はあ？男は作業服姿の俺を、まるで寝踏みするように上から下まで眺め回した。こんな作業服、それも油で汚れた作業服姿の人間と同じ空間で食事をするなんて、一流の料亭で前代未聞だ。常識を疑わざるを得ない。その横柄な態度に、俺の中の怒りが限界を超えた。作業服が、そんなにお気に召しませんか？男の怒鳴り声を聞きつけたのか、廊下には客が数人集まっていた。緊張が張り詰める中、男は高慢な態度を崩さない。もちろんだ。見るに耐えない。高級料亭の価値ってわかってるのか？こういう場所は客の品格も必要なんだ。それをお前たちは、その姿で台無しにしている。その瞬間、俺は静かに告げた。では、御社との10億の共同開発契約は、白紙にさせていただきます。男の顔から血の気が引いていった。そして、俺の正体を知った彼は、自分の愚行を激しく後悔することになるのだった。空はどんよりと曇っていた。この家を出る日にふさわしい空だと、俺、大月銀之助は思った。お前の好きにしろ。だが、二度とこの家には戻ってくるな。父さんの声は低く、重かった。背中越しに聞こえるその声に、俺は振り返る勇気すら持てなかった。母さんが亡くなってから、この家は変わってしまった。いや、父さんが変わってしまった。以前の父さんなら、俺の夢を否定することなんてしなかったはずだ。わかっています。玄関で靴を履きながら、記憶の中の父さんの姿を思い出していた。母さんと3人で行った動物園。父さんは、俺を背負って、キリンと身長比べをしたっけ？世間は甘くない。お前のような甘ちゃんが独立して成功できるはずがない。父さんの言葉が背中に刺さる。確かに、父さんの敷いたレールは安全だった。大学を出て、いい会社に入って、安定した人生を送る。そんな普通の幸せが、俺にも約束されていた。でも違うんだ。心の中で何度も叫んでいた。俺にはやりたいことがある。医療機器の開発で、人の役に立ちたい。父さんから見れば、それは無謀な夢かもしれない。でも、この思いを諦めたら、きっと後悔する。行ってきます。返事はなかった。静寂の中、ドアを開ける音だけが響いた。外は雨が降り始めていた。スーツケースを引きずりながら、アパートまでの道を歩く。携帯に入っている父さんの番号を消そうとして、指が止まった。父さんに認めてもらえる日まで、この番号は消さない。そう決めた瞬間、激しい雨が降り出した。まるで、これから始まる苦難を予告するかのように。でも、この雨に打たれながら、俺は初めて自分の人生を歩き始めた気がした。母さん、見ていて。俺、必ず成功してみせる。空を見上げて、そっとつぶやいた言葉が雨音に消されていった。家を出てから2年、俺が起業した会社、桜メディカルワークスは危機に直面していた。桜メディカルワークスは医療現場で使用される精密機器の部品製造が主な事業だ。大手メーカーとの取引が決まり、工場も新設備を導入。借入金は膨らんだが、これで会社は上向くはずだった。なのに、不良品が出たのは確かに当社の責任です。すぐに改善策を。はい。申し訳ございません。
電話を切り、俺は机に突っ伏した。先月から不良品の発生が相次いでいた。原因は特定できているが、対策には新たな設備投資が必要だ。今の財務状況ではそれも難しい。社長、また注文がキャンセルされました。経理担当からの報告に、俺は深いため息をついた。パソコンの画面には、今月の売上実績が、前月比マイナス 20% という無慈悲な数字で並んでいる。今月の人件費も厳しいですね。現場リーダーが工場の奥から歩み寄ってきた。作業着の袖は油で汚れ、疲れた表情を隠せていない。残業続きの現場はみんな限界に近かった。このままでは社員の給料も危うい。工場の機械のリース料も延滞しかねない。何より医療現場で使われる製品を作る会社として、これ以上の不良品は許されない。借入金の返済予定表が頭をよぎり、冷や汗が背中を伝う。15人の社員を抱える小さな会社。でも、みんな家族がいて、生活がある。その重みが肩に重くのしかかる。工場に響く機械音が突然止まった。また設備の調子が悪いのか。借金の額を思い出し、胃が痛くなる。その時、アマちゃんが独立して成功できるはずがない。という、父さんの言葉が蘇ってきた。いや、まだだ。まだ諦めるわけにはいかない。俺は立ち上がり、工場の方を見た。夕日に照らされた社名の看板が、まるで俺を励ますように輝いていた。状況を打開すべく、俺は医療機器メーカーが最新の技術や製品を発表する国内最大の展示会、医療機器開発展に足を運んだ。会場を歩きながら、俺はため息をついていた。どこかに突破口はないものか。新しい技術か、優秀な人材か。その時、耳に飛び込んできた声に、俺は立ち止まった。こんな不良品を置くな。恥ずかしくないのか？声のする方を見ると、一人の女性が男性社員に怒鳴られていた。彼女は作業着姿で、展示台の上の小さな医療機器を一生懸命に説明しようとしている。でも、これは新しい方式なんです。従来の内視鏡用の光源より、発熱を 40% も抑えられて、手術中の組織への負担が少ないんです。特に長時間の手術では、この温度差が大きな意味を持ちます。そんなの誰が信じる？見ろ、この仕上がりの荒さを。俺は思わず、その展示品に目を凝らした。確かに外観は荒い。でもこれは、すみません。その光源詳しく説明していただけませんか？俺が声をかけると、男性社員は鼻で笑って立ち去った。残された彼女は少し戸惑いながらも説明を始めた。はい。これは新開発の LED アレイを使用した内視鏡用光源です。独自の放熱構造により、従来品より大幅に発熱を抑制できます。手術中の組織への影響を最小限に抑えられるんです。特に、腹腔鏡手術のような、長時間の手術では、組織の損傷を防ぐことができます。さらに、消費電力も 30% 削減できて、病院のコスト削減にもつながります。この放熱フィンの形状、素晴らしいですね。こんな複雑な形状、よく思いついたな。俺がそう言うと、本当にそう思われますか？誰もこの設計を評価してくれなくて。そうなんですか？もったいない。もしよければ、うちの会社でこの技術を活かしませんか？え？俺は名刺を取り出し、女性社員に渡した。申し遅れました。私は桜メディカルワークスの社長、大月銀之助です。うちは今、技術革新が必要なんです。上田さんの技術があれば、必ず新しい展開が生まれる。医療現場が求めているのは、まさにこういう技術なんです。見た目の綺麗さなんて本質じゃない。患者さんの負担を減らせる技術こそが、本当に大切なものだと思うんです。彼女はびっくりしたように俺を見つめた。そして少しずつその表情が柔らかくなっていく。本当に私の技術がすごいと思ってくださるんですか？その声には長年認められずに頑張ってきた孤独が滲んでいた。ええ、一緒に医療の世界に新しい光を灯しませんか？
彼女はゆっくりとうなずいた。上田美香です。よろしくお願いします。差し出された手には、想像への情熱と誇りが宿っていた。不良品で揺れていた工場に確かな変化が訪れたのは、美香さんが入社して数日が過ぎた頃からだった。彼女が開発した新しい放熱構造を既存の製品に応用したところ、熱による不具合が驚くほど改善された。不良品が出ることはなくなった。その結果は、すぐに取引先の信頼を取り戻すことにつながった。それから3ヶ月、会社が直面していた危機は見事に回避できた。社長、大手メーカーから新規の引き合いが来ています。ミカさんの設計した内視鏡用光源の件です。経理からの報告に、俺は思わず立ち上がった。それは、ミカさんが展示会で見せていた製品の改良版で、彼女の独創的な放熱技術を活かしながら、さらに製造コストを抑える工夫を加えたものだった。工場の一角では、ミカさんが新しい試作品の調整に没頭している。眼差しは真剣そのもので、時折ひらめくように何かを思いつくと、すぐにメモを取る。そんな彼女の周りには、いつの間にか若手社員たちが集まるようになっていた。この部分の構造を変えれば、もっと放熱効率が上がるはずです。それに、この部分を少し薄くすることで、製造コストも抑えられます。高熱フィンの間隔を 0.5 ミリ広げれば、金型の製作も楽になるはずです。品質を落とさず、なおかつ作りやすい設計。これが一番大切なんです。ミカさんの言葉に、社員たちが熱心に聞き入っている。以前は諦めムードだった工場に、今では前向きな空気が満ちていた。ミカさんのおかげで、売り上げも右肩上がりになり、借入金の返済にも目処が立ち始めた。しかし、それ以上に大きな変化は、社員たちの表情が明るくなったことだった。窓の外では桜が咲き始めていた。そんなある日のこと、俺がひいきにしているミミズカ料亭の女将のアスカさんから電話が来た。アスカさんは創業当時、苦しい時期を何度も励ましてくれた人だった。銀之助くん元気？最近見かけないけど、お仕事忙しいの？おかげさまで、最近やっと会社が軌道に乗ってきました。そう、ならいいんだけど、久々に銀之助くんの顔が見たいなって思って。そのアスカさんの言葉で、ふと思いついた。そうだ、ミカさんを連れて行こう。彼女のおかげで会社が変わったんだ。少しくらいご馳走してお礼を言いたい。じゃあ今度、新入社員を連れて伺います。まあ嬉しいわ。その子にも会えるの？楽しみにしてる。では、来週の金曜日、19時でお願いできますか？いつものお座敷を取っておくわね。銀之助くんの大切な社員さんなら、きっといい人でしょうね。翌朝、出社してすぐにミカさんに声をかけた。ミカさん、来週の金曜日空いてる？はい、大丈夫ですが。実は、お礼がしたくて。この半年のミカさんの活躍に、ミカさんは少し戸惑ったような表情を見せた。そんな、私なんて大したことしてませんよ。そんなわけないよ。ミカさんが来てから、うちの会社は業績が回復したんだから。いつもお世話になっている料亭があるんだ。堅苦しい場所じゃないから。ね。あ、俺と二人きりが嫌だったら、他の社員も。そうだ。俺と二人きりなんて、彼女は嫌かもしれない。そう思って慌てて言葉を紡いだが、そんな俺を見て、ミカさんは照れくさそうに、二人でいいです、とつぶやいた。その様子を見て、俺は安心した。きっといい夜になるはずだと、期待に胸が膨らんだ。そして、金曜日がやってきた。いつものように何事もなく仕事は進み、退社時刻まであと1時間となった。その時、工場のアラームが鳴り響いた。社長、新しい基板から煙が。ミカさんの声に、俺は飛び上がるように立ち上がった。大手メーカーに納品予定の試作品だ。予定では、明日の朝一で出荷するはずだった。すぐに確認します。ミカさんは作業着に着替えながら、的確に指示を出していく。俺も急いで作業着に着替えて、現場に出た。温度センサーの値、おかしいです。制御プログラムにバグがあるかもしれません。デバッグ用モニターには、異常な温度上昇を示す
赤いグラフが表示されていた。正常値なら40度を超えないはずの基板が60度まで上がっている。ファンの制御が正しく機能していないようです。インターバルの設定がメインの冷却サイクルと同期していません。それで基板の温度が下がりきる前に次の処理が始まってしまうんです。本来なら1回の冷却で40度以下まで下がるはずなのに。ミカさんが画面をスクロールしながらプログラムのコードを確認していく。基板からは熱気が放射され、工場内の温度も上がっていた。社長、ここです。このパラメータの値が間違っています。温度上昇時のファン回転数の域値が、桁が一つずれているんです。ミカさんが指さす箇所を見て、俺は思わずうなった。確かにその通りだ。1000rpm のところを 100rpm と設定している。このミスに気づかなければ、明日の納品は確実にトラブルになっていた。修正します。ミカさんがキーボードを叩く音が響く。その手は緊張で少し震えているようだったが、入力の速度は衰えない。プログラムの書き換えが完了しました。では、動作テストを。基板に電源を入れ直す。ファンが新しい制御値で回転を始めた。温度グラフはゆっくりと下降線を描き始める。38度で安定しました。グラフが一定の値で落ち着いたとき、工場内にいた全員が小さな拍手を送った。ミカさんは照れくさそうに頭を下げる。もう一度、すべての動作パターンでテストを。疲れた表情を見せながらも、ミカさんは最後まで妥協しなかった。高温時、低温時、急激な温度変化時、さらにファンの回転数を変えながらの検査、連続稼働試験、緊急停止時の温度変化まで、基板の性能を確認するすべての項目を一つ一つ丁寧にチェックしていった。よし、これで完璧です。安堵の表情を浮かべるミカさんの横で、時計を見た俺は思わず息を飲んだ。18時50分。料亭の予約まであと10分しかない。ミカさん、先に行ってて。俺はこの後の最終確認と明日の段取りを済ませないと。でも、着替えていたら予約時間に間に合いません。ミカさんは作業着の袖を見ながら、申し訳なさそうに言った。油で少しシミができている。大丈夫。アスカさんのところはそんなに堅苦しい店じゃないから。作業服でも全然問題ないよ。住所を教えるからタクシーで向かって。俺も片付け次第すぐに行くから。本当にいいんでしょうか？もちろん。作業着のまま出ていくミカさんを見送りながら、俺は彼女の緊張した様子の背中に声をかけた。アスカさんによろしく伝えておいて、すぐに行きますって。外では小雨が降り始めていた。夜の帳が静かに街を包み込んでいく中、ミカさんはタクシーに向かって足早に歩き出した。最後の確認を終えて、俺は急いで工場を後にした。スマホの時計は19時10分を指している。遅れてしまったが、アスカさんのところなら大丈夫なはずだ。ミカさんもきっと居心地のいい時を過ごしているだろう。だが、料亭の前に着いた時、俺は目を疑った。軒下には小さく身を縮めている人影があった。濡れた作業服から雨水が滴り落ち、肩は小刻みに震えている。ミカさん！声をかけると、ゆっくりと顔を上げたミカさん。頬を伝う雨粒が、涙なのか、雨なのかわからない。社長、私入れませんでした。作業服は汚いから、出てけって。ミカさんの声が途切れる。薄暗い街灯に照らされた。彼女の作業服には、先ほどの懸命な作業の跡が残っていた。油で黒くシミになった部分。基板を触った指先の跡。それは、彼女の真摯な仕事の証だったはずなのに、雨は、まるでミカさんの涙に共鳴するかのように、より一層強く降り始めていた。体を小さく震わすミカさんの姿に、怒りがこみ上げてきた。失礼します。玄関をくぐると、高級料亭特有の静寂が響いていた。廊下に佇んでいた男が、俺の姿を見るなり、まるで虫でも見るような目を向けてきた。なんだ、また作業服か。まさかさっきの女と同じ会社なのか？はい、同じ会社です。それと、私はここの常連で、
アスカさんにも作業服での来店は了承を得ています。この店にはドレスコードはありませんから。その言葉を聞いた男の高慢な表情が、さらに険しくなった。はあ、常連、お前が？彼は作業服姿の俺を、まるで寝踏みするように上から下まで眺め回した。聞き捨てならないね。俺は週に一度は最低でも取引先を連れてくる常連だ。今日は俺一人で来たけどな。もし俺の取引先がお前らみたいな労働階級の底辺と鉢合わせでもしようものなら、俺の信用問題だよ。こんな作業服。それも油で汚れた作業服姿の人間と同じ空間で食事をするなんて。その横柄な態度に、俺の中の怒りが限界を超えた。作業服が、そんなにお気に召しませんか？もちろん、見るに耐えない。一流の料亭で、工場の油まみれの服など前代未聞だ。常識すら疑わざるを得ない。高級料亭の価値ってわかってるか？こういう場所はな、客の品格も必要なんだ。それをお前たちは、その姿で台無しにしているんだ。その声には、あからさまな軽蔑が滲んでいた。男の怒鳴り声を聞きつけたのか、廊下には客が数人集まっていた。いたたまれない空気が漂い始めている。その時、奥の襖が勢いよく開いた。何事ですか？凛とした声が響き、男の声がピタリと止まった。アスカさんだ。着物姿の女将が、颯爽と廊下に姿を現した。あら、河合さんじゃないですか。先ほどから随分お声が大きいようですが。おかみさん、この作業服の者たちをお店に入れるおつもりですか？私のような上得意がいるというのに、こんな油まみれの服装で、料亭の敷居をまたぐなど、言語道断です。河合さん。アスカさんの声が一段と冷たくなる。申し訳ありませんが、このようなお声の大きさは、他のお客様のご迷惑になります。今日は、お帰りいただけますでしょうか？この俺が追い出される？冗談じゃないぞ。お帰りください。アスカさんの声は静かだが、凛として揺るがない。河合さんと呼ばれた男は、真っ赤な顔で、こんな店二度と来ないぞ。と、捨て台詞を吐いて出て行った。河合さんが去ると、アスカさんの表情が柔らかくなった。銀之助くん悪かったわね。お連れの方も。いいえ、こちらこそ申し訳ありません。せっかくの料亭の雰囲気を台無しにしてしまって。俺の言葉をアスカさんは優しく手を振って遮った。まるで息子の心配事を受け止める母のような柔らかな笑みを浮かべながら。仕事の後だからこその作業服でしょ？そんなものは誇りよ。汚いなんてとんでもない。アスカさんの言葉に胸が熱くなった。そうだ、おかみさん、銀之助くん、気にすることはないよ。ああいう客は来なくていい。この店の良さが分かっていない。廊下に集まっていた常連客の一人がそう言うと、他の常連たちもうなずいた。その中で、若い客の一人が、さりげなくスマートフォンをポケットにしまいながら、静かに自分の座席に戻っていくのが目の端に映った。人々が三々五々と席に戻っていく中、廊下に残された雰囲気は、先ほどまでのピリついた空気が嘘のように和らいでいた。アスカさんに案内された座敷でミカさんと向き合う。雨に濡れた作業服は少し乾き始めていたが、まだ肩が震えているようだった。ミカさん、本当に申し訳ない。いいえ、私の方こそ。ミカさんがうつむいたまま言う。その手は作業服の裾を握りしめたままだった。ミカさん、さっきおかみさんが言った通り、この作業服は俺の誇りなんだ。その言葉にミカさんが顔を上げた。俺の母は病気で亡くなったんだ。10年前、まだ医療技術が今ほど発達していない頃だった。手術中に使われていた医療機器の不具合で取り返しのつかないことになってしまって。温かい料理が運ばれてきても俺の言葉は止まらなかった。その時に思ったんだ。医療機器は人の命を救うものなのに、その製造現場にはどこか緊張感が足りないんじゃないかって。些細な不具合が取り返しのつかない結果を招くかもしれない。
だから、製造する側も医療従事者と同じ気持ちで向き合わないといけない。だから、目の前の利益や見た目の美しさより、確かな技術と真摯な姿勢を大切にする会社を作りたかった。この作業服の汚れは、その証なんだ。社長。ミカさんの目に光るものが宿った。私もずっとそう思っていました。技術は人の命を救うためにある。でも周りからは、そんな理想論は通用しないって、展示会で社長に会って、初めて分かってもらえた気がして。ミカさんの技術には魂が宿っている。展示会で見たときすぐに分かったよ。だから、作業着であることにもっと自信を持ってほしい。はい、ありがとうございます。俺たちの作業服が店内の明かりに照らされて輝いているように見えた。それは決して高価な衣服ではないけれど、確かな誇りと魂が宿ったかけがえのない仕事着だった。翌日、俺たちは株式会社感動メディテックとの商談に赴いていた。感動メディテックは医療現場の DX 化で急成長中の IT 企業だ。手術支援システムの開発では業界でもトップクラスの実績を持っている。今日は新しい手術用モニターの共同開発の打ち合わせだ。ミカさんが開発した放熱技術を応用できる可能性が高いという。その本社受付で、俺とミカさんは来客用のバッジを受け取った。案内された会議室には、すでに新調したような、濃紺のスーツに身を包んだ男がいた。その男の顔を見て、俺とミカさんは小さく息を飲む。昨夜、作業着である俺たちを罵った河合さんだった。彼も俺たちの姿を認めると、明らかに表情をこわばらせた。会議室の空気が一気に凍りついた。まさか、お前たちが開発パートナーだとはね。作業服で高級料亭に来るような連中と一緒に仕事ができるとは思えないんだが、うちは年収500億を超える企業だ。下請けを選ぶ目は厳しいんだよ。初めて仕事をする会社なら、なおさらね。河合さんは高価なスーツの襟元に手をやりながら、嘲笑うように続けた。その傲慢な態度に、ミカさんの肩が小さく震えた。何の騒ぎだね。その時、低い声が会議室に響き渡った。厳格な雰囲気をまとった初老の男性がドアから入ってきた。感動メディテックの社長だ。ああ、社長。実はこの人たち、新しい手術用モニターの共同開発の件でいらしているのですが、昨夜問題を起こした当事者でして。河合さんは得意げに顎を上げ、まるで手柄話でもするかのように続けた。昨夜、作業服のままミミズカ料亭に入ってきたんですよ。店の品格に関わると思い、それを私が注意したというわけです。そんな TPO をわきまえない人たちとは、お取引は難しいのでは、と申し上げていたところです。そこまでおっしゃるなら、俺は静かに立ち上がった。御社との10億の共同開発契約は白紙で構いません。何を言い出すんだ。河合が焦った様子で声を上げる。この作業服は私たちの誇りです。人の命を救うための医療機器を作るものとして、見た目の美しさより確かな技術を追求してきた証です。そんな大切な仲間を傷つける会社とは、私たちも取引する気はありません。ミカさんが驚いた表情で俺を見つめている。会議室の空気が張り詰める。短絡的だな、お前は昔から。低い声が響いた。感情的になって、すぐに物事を投げ出す。社長？河合が驚いた様子で振り返る。この具足が、まだまだ成長が足りんようだ。具足？まさかこの方は。動揺した様子で、河合が口を挟む。社長は苛立たしげにうなずいた。ああ、私の不肖の息子だ。その言葉に、河合の顔から血の気が引いていった。申し訳ございません。息子さんとはつゆ知らず、無礼を。河合さんの言葉を、父さんは手を挙げて遮った。息子のことはどうでもいい。むしろ、あの料亭を愚弄した件の方が許せん。ミミズカ料亭は、着ているもので人を判断するような、そんな浅はかな店ではない。でも社長、作業服で高級料亭とは、非常識というものです。私は、
会社の対面を考えて。会社の対面だと？社長の声が一段と冷たくなる。人を見下すような態度こそ、会社の信用を傷つける。それがわからんのか？違います。私は正しいことをしたんです。私は会社の品格を守ろうとしただけです。品格とは何か？君は何もわかっていない。社長は静かに、しかし強い口調で言った。君のことは優秀だと思っていただけに残念だ。河合くんには、この案件の責任者から外れてもらう。父さんの声は驚くほど冷静だった。河合さんの顔が顔面蒼白となる。そんな、社長。つべこべ言わずに出て行きなさい。今日の商談は私が行う。はい、わかりました。河合さんは、まるで別人のように小さな声で答えた。先ほどまでの高慢な態度は、どこにも見当たらない。河合さんは、がくりと肩を落としたまま、会議室を出て行った。会議室には、俺と父さんと美香さんの3人が残った。重い沈黙が流れる中、父さんは俺に向き直った。その目は、まだ厳しいままだった。では、改めて商談を始めましょう。御社の放熱技術について、詳しく説明していただけますか？父さんの声は、先ほどの怒りを感じさせない、実用的なものに変わっていた。はい。私どもが開発した放熱技術の特徴は、独自の放熱フィンと空冷システムの組み合わせにあります。ミカさんは準備してきた図面を広げながら説明を始めた。従来の手術用モニターでは、長時間使用時の発熱が大きな課題でした。そこで私たちは、モニターの背面に特殊な形状の放熱フィンを配置し、空気の流れを最適化することで、従来比 40% の放熱効率の向上を実現しました。父さんは腕を組んで、真剣な面持ちでミカさんの説明に聞き入っていた。説明の後に出された質問も的確で、技術の本質をついてくる。1時間に及ぶ打ち合わせの終盤、ミカさんがふっと柔らかな笑みを浮かべた。どうかしましたか？父さんの問いに、ミカさんは少し戸惑ったように俺の方をちらりと見た。申し訳ありません。ただ、銀之助さんと大月社長って、とても似ているなって思いまして。似てるって、俺と父さんが？とんでもない。こんな頑固で融通の利かない父さんとは、まるで違うよ。思わず声が大きくなった俺に、父さんは軽く咳払いをした。ミカさんは、そんな俺たちの反応を見て、また優しく笑った。それにしても、実に素晴らしい技術だ。これは、上田さんが開発されたんですよね。資料に目を通しながら、そういう父さんに、ミカさんが深くうなずいた。そんな彼女に、父さんが顔を向ける。上田さん、御社ではなく、うちで働くことを考えてみませんか？は？父さん、何言ってるんだよ。俺の声を無視して、父さんは涼しい顔で続けた。当社なら、最新の設備と十分な開発資金を用意できる。その技術を存分に活かせるはずだ。ミカさんは、一瞬うつむいた後、はっきりとした声で答えた。ありがとうございます。でも私は、銀之助さんと一緒に仕事がしたいんです。その言葉に、俺は思わずミカさんを見つめた。彼女の横顔が、夕暮れの光に照らされて、綺麗に見えた。そうか。父さんの声には、どこか含み笑いのような響きがあった。だがもし、息子に愛想を尽かしたら、うちに来なさい。父さんたら、そんなことにはならないから。父さんの言葉に、俺は思わず声を上げた。ミカさんは微笑みながら、黙って首を振っていた。会議室を後にするとき、エレベーターホールで、俺はミカさんに向き直った。本当にいいの？こんな小さな町工場で、父さんの会社なら、もっといい環境で研究できるはずなのに、ミカさんは少し考えるような仕草をした後、柔らかな瞳で俺を見つめた。私、銀之助さんの会社が好きです。大きな研究設備よりも、一緒に技術の未来を作っていけるこの環境が、それに、と言いかけて、彼女は頬を薄く染めながら言葉を濁した。それに？私の技術を最初に認めてくれたのは銀之助さんですから。その言葉に込められた思いに、
俺の胸が熱くなった。エレベーターが到着を告げる音が、この微妙な空気を優しく包み込んでいた。そんな俺たちを、廊下の端で河合さんがじっと見ていた。その表情には明らかな悔しさが滲んでいた。その翌朝、俺が出社すると、ミカさんが焦った様子で事務所に駆け込んできた。その表情がただごとではないことを物語っていた。社長、大変です。これを見てください。差し出されたスマートフォンの画面には、あの夜の写真が写っていた。料亭の玄関で作業服姿のミカさんと案内する中井さんの姿だ。誰かが店内から撮影したその写真には、高級料亭が作業服客を受け入れ、物議というセンセーショナルな見出しが付けられていた。投稿は瞬く間に拡散され、すでに数万件のリポストを集めていた。昨夜から SNS で炎上していて、ミカさんの声が震えている。投稿のコメント欄には様々な意見が渦巻いていた。高級料亭での身分差別、許せない。作業服を着た人間を追い出すなんて、時代錯誤も甚だしい。働く人を見下すのか、という憤りのコメントの一方で、高級料亭に作業服はないでしょう。周りのお客様の気持ちを考えて、不衛生なのでは、というコメントも多く見られた。その時、電話が鳴った。受話器を取り耳に当てる。作業服で高級料亭とは何事か。恥を知れ。俺が何かを言う間もなく、電話は切れた。再び電話が鳴る。出ると、同じような内容の罵声を浴びせられた。SNS で拡散された投稿から、誰かがミカさんを特定したらしい。ミカさん、SNS やってたよね。そっちは大丈夫？そう尋ねると、ミカさんはうつむきながら、俺にスマートフォンを渡してきた。画面には、ミカさんの SNS アカウントが表示されていた。そこには、身の程を知れ。こんな非常識な人間の作る医療機器なんて、誰が使うんだ。女性が作業服で料亭って、育ちが知れる。など、心ない言葉が次々と書き込まれていた。ごめんなさい。私のせいでこんなことになってしまって。ミカさんの目に涙が浮かぶ。違う。ミカさんが悪いわけじゃない。慌てて声をかけるが、事態は予想以上に深刻だった。地域のニュースサイトも、この話題を取り上げ始めている。社長。経理担当が青ざめた顔で、事務所に駆け込んできた。大学病院からの発注、保留の連絡が入りました。SNS での批判が収まるまで、契約を見合わせたいとのことです。俺の胃が重くなる。その案件は、ミカさんの技術を活かした手術用モニターの大型受注。会社の経営を大きく左右する重要案件だった。それだけじゃありません。ミカさんが震える手でスマートフォンを差し出す。他の医療機器メーカーからも取引の再考を求める連絡が。医療業界での信用が音を立てて崩れていく。人の命を預かる製品を作る会社として信用の失墜は致命的だ。明日の納品予定は3件中2件から延期の要請が。額に油汗が浮かぶ。このまま騒動が長引けば会社の存続さえ危うい。従業員の生活が、ミカさんの夢が、そして俺たちが一生懸命に築き上げてきたものが、すべて崩れ去ろうとしていた。スマートフォンの通知音が鳴り止まない。一つの投稿から始まった波紋は、あっという間に大きな渦となって、俺たちを飲み込もうとしていた。昼過ぎ、父さんが会社に怒鳴り込んできた。机を叩く音が工場まで響き渡る。お前のせいで、ミミズカ料亭にキャンセルが相次いでいる。常連客からも心配の声が上がっている。アスカさんがどれだけ困っているか分かっているのか。父さんの声には、ただの怒りだけでなく、深い悲しみが混じっていた。料亭の評判が落ちれば、40年以上続いた老舗の歴史に傷がつく。あれはアスカさんが母親から受け継いだ大切な店なんだぞ。それをお前は。言葉が途切れる。ミカさんに目を向けた父さんの表情が、さらに険しくなる。どうにかしろ。今すぐに。お前が始めた騒動なんだ。お前がけじめをつけろ。わかっています。必ず、この件は俺が責任を持って対処します。父さんは深いため息をつくと、帰っていった。会社に重い空気が残される。窓の外では、
まるで事態を皮肉るかのように、眩しい夏の日差しが降り注いでいた。俺はパソコンに向かって会社の公式 SNS アカウントを作成していた。プロフィール欄には会社の理念を、アイコンにはロゴマークを配置した。ミカさんが心配そうに覗き込んでくる。社長、本当に SNS で発信するんですか？黙っているのは、まるで後ろめたいことをしたみたいだろう。俺たちは何も悪いことはしていない。事実をありのままに伝えよう。キーボードを叩く音だけが静かなオフィスに響く。この度は、弊社社員の作業服での料亭来店について、様々なご意見を頂戴し、誠にありがとうございます。経緯についてご説明させていただきます。当日は医療機器の緊急対応があり、その作業を終えてすぐに料亭に向かいました。作業服での来店については、事前に料亭に相談し、ご了承をいただいておりました。私たちは医療機器メーカーとして人命に関わる製品を製造しています。作業服の汚れは真摯に向き合った仕事の証です。料亭には大変お世話になっており、失礼があってはならないと考え、事前に相談させていただいた次第です。投稿ボタンに指をかけたとき、ミカさんが小さくつぶやいた。本当に大丈夫でしょうか？大丈夫だ。俺たちは胸を張れることしかしていない。あとは真実を受け止めてもらうだけだ。そう言って微笑む俺に、ミカさんも小さくうなずいた。送信ボタンを押す。画面に投稿が完了しましたの文字が表示される。この投稿がどんな波紋を呼ぶことになるのか、それは誰にもわからない。でも、事実を伝えることから逃げるわけにはいかなかった。投稿から1時間後、事態は思わぬ方向に動き始めた。社長、見てください。ミカさんが差し出したスマートフォンには、次々と新しいコメントが表示されていた。ミミズカ料亭には20年来お世話になっていますが、あの店は昔から懐が深い。作業服だろうが、スーツだろうが、人として対等に扱ってくれる。それがミミズカの良さなんです。投稿主は地元の建設会社の社長らしい。その投稿に次々と反応が集まっていく。私も証言します。かつて重要な商談の後、お客様と一緒にミミズカに伺った時のこと。私の作業服姿の部下をスーツ姿のお客様と同じように丁重に扱ってくださった。人を見る目の確かな料亭です。うちの職人たちと一緒に行った時、おかみさんが仕事の後なら作業服でもどうぞと言ってくれた。本物の老舗はそんな懐の深さを持っているんですよ。指示の声は雪崩のように広がっていく。作業服を見下すな。それは誇りの証だ。真摯に働く人を受け入れる。それこそが本当の品格というものでは。これぞ日本の老舗の心意気。次第に投稿の論調が変わり始め、働く人を差別しない料亭として、ミミズカ料亭の評判が逆に高まっていった。騒動から数日後、アスカさんから電話があった。ありがとう、銀之助くん。あなたの投稿に勇気をもらって、常連さんがうちを擁護する投稿をしてくれたの。おかげで評判が良くなって、新規の予約が相次いでいるわ。いえ、アスカさんの心が皆さんに伝わっただけです。お店が持ち直して本当に良かった。電話を切った後、ミカさんにミミズカ料亭の評判が良くなっていることを伝えた。ミカさんの目にうっすらと涙が光った。よかった。本当によかった。その小さな声には深い安堵が込められていた。こうしてこの騒動は自然と鎮火していった。翌日、俺たちは株式会社感動メディテック本社ビルに赴いていた。河合さんをお呼びいただけますか？受付に告げると、少し困惑した様子で電話を取り継いでくれた。しばらくして現れた河合さんと一緒に会議室に入る。俺は切り出した。河合さん、あの写真の件についてお話があります。写真？私には何のことだか。わざとらしく、河合さんは首をかしげる。SNS に投稿された作業服姿のミカさんを料亭で撮影した写真です。あれは俺がミミズカ料亭に行く前に撮られた写真です。あれを撮れるのはミカさんを作業服だと馬鹿にして追い出したあなたにしかできないんですよ。だからそんな写真のことなど知らないと言っている。
そんなに言うなら、写真を投稿したのが俺だという証拠でもあるんだろうな。河合さんは、やや取り乱しながらも、強気な態度を崩さなかった。俺はスマートフォンを取り出して、画面を河合さんに向けた。こちらは、例の写真が投稿されたアカウントです。このアカウントの過去の投稿履歴を見ると、すべて感動メディテックの新製品や、御社の展示会の様子ばかり。しかも、その写真のアングルは、いつも来賓用の特別席からのものです。それが何か？河合さんの表情がこわばる。決定的なのは、この写真のエグジフ情報です。撮影に使用されたスマートフォンの機種名が記録されています。河合さんが持っているスマートフォンと同じでした。俺の言葉に河合さんは言葉を失った。顔が青ざめていく。それに投稿時のモバイル Wi-Fi ルーターの個体識別番号が特定できました。このルーター、河合さんが出張時に使用している会社貸与品ですよね。御社のシステム部で照合させていただきました。言い逃れの余地をなくされた河合さんは一瞬目を見開いた。だが、次の瞬間、まるで開き直るかのように立ち上がった。机を叩く音が会議室に響く。だからなんだって言うんだ。作業服で高級料亭に来るなんて非常識極まりない。TPO もわきまえられない連中が何様のつもりだ。俺はミミズカ料亭の品格を守ろうとしただけだ。河合さんの声は突然荒々しくなった。もはや取り繕う必要もないと悟ったのか、本性をあらわにし始めた。河合さんは俺たちを見下すように続けた。写真を投稿して何が悪い？世間の常識を知らない連中に恥を知ってもらいたかっただけだ。ミミズカ料亭もいい気味だ。一流店だというのに、俺のような上等な客を追い出し、お前たちのような下等な客を入れるから評判を落としたんだ。当然の報いだ。その言葉にミカさんの肩が小さく震える。ミミズカ料亭の品格を汚しているのはむしろ君の方ではないのか。静かな声が会議室に響いた。振り返るとドアの前に父さんが立っていた。河合さんが目を丸くする。社長、それはどういう意味ですか？これを見ろ。父さんが差し出したスマートフォンには一本の動画が再生されていた。画面には俺とミカさんを見下すように非難する河合さんの姿が映っていた。見るに耐えない。一流の料亭で工場の油まみれの服など前代未聞だ。と怒鳴る様子が克明に記録されている。あの時来店していた客の一人が君の投稿への反論としてこの動画をアップロードしたようだ。河合さんの顔が青ざめていく。現在、この動画は急速に拡散され、君の身元も特定された。感動メディテックの幹部が働く人々を差別したとして、我が社は大炎上している。父さんの声は冷たく重かった。スマートフォンの画面には、医療現場の DX を標榜する企業の幹部が、このような差別的言動を信じられない。働く人を見下す企業体質が露呈した。など、次々と批判的なコメントが表示されていた。河合さんは、ゆっくりと椅子に崩れ落ちるように座り込んだ。そうですか。すべて終わりですね。結局、社長は息子さんが可愛いんですね。私なんかより。河合さんは、うつろな目で、ぽつりとつぶやいた。その言葉に、父さんの表情が変わった。何を言っているんだ。私は、社長に認められたかっただけなんです。震える声で、河合さんは続けた。入社以来、私は一生懸命でした。社長の期待に応えようと、昼夜を問わず働きました。そうしたら、社長も私を息子のように可愛がってくださって、出張のたびにお土産を買ってきてくださったり、休日にゴルフに誘っていただいたり、周りからは、河合くんなら次期社長も夢じゃないって、そう言われるまでになったんです。河合さんは、俺を一瞬見やり、またうつむいた。でも、すべてが変わったんです。銀之助さんが現れてから、社長は息子さんの会社の技術に心を奪われ、私の提案なんて見向きもしなくなった。どんなに頑張っても、親子の絆には勝てない。一緒にゴルフに行く約束も、いつの間にかなくなって、私の居場所が少しずつ消えていくようでした。その声は、怒りと悔しさが入り混じっていた。私は、ただ認めてもらいたかっただけなんです。でも、いくら頑張っても、
血のつながりには勝てない。だから、あの料亭での出来事を投稿して、息子さんの会社を貶めようとしました。でも結果的に自分の首を絞めることになってしまった。笑っても構いません。こんな私の気持ち、どうせ誰にも分かりっこないでしょう。河合さんの方を、涙がこぼれ落ちる。父さんは深いため息をついた。そうじゃない。君のことはずっと評価していたんだ。静かな声に河合さんが顔を上げる。君の仕事の能力は確かだ。それは誰もが認めている。だが、それだけではダメなんだ。上に立つには人としてのあり方も大切なんだよ。人の痛みがわからないものに本当の意味での成長はない。実力だけじゃない。人の心がわかる人間にならなければ誰もついてこない。父さんは窓の外を見やりながらゆっくりと言葉を紡いだ。それから河合さんを見つめ直した。だが、そうさせてしまったのは私の責任かもしれないな。君の頑張りを当たり前のように思い、心の機微に気づかなかった。今回の件は私が全ての責任を取らせてもらおう。父さんの声には深い後悔と優しさが混じっていた。社長、私は。言葉にならない言葉を繰り返しながら、河合さんは机に突っ伏すように身をかがめた。肩が小刻みに震え、咳を切ったように涙が溢れ出す。私の個人的な感情で申し訳ありません。スーツの襟元が涙で濡れていく。さっきまでの高慢な態度は微塵も残っていない。そこにいたのはただ一人の弱い人間だった。美香さんがそっと顔を背けた。会議室には河合さんのおえつだけが響いていた。河合さんが会社に現れたのはそれから1週間後のことだった。銀之助さん、上田さん、この度は本当に申し訳ありませんでした。深々と河合さんは頭を下げる。私は役職を解任され、開発部門の一般職に異動となりました。そして今後半年間は医療現場に直接研修に行くことになりました。病院のシステム部門で現場の声を直接聞きながら仕事をするようにと、医師や看護師の方々がどんな思いでシステムを使っているのか、どんな課題を抱えているのか、それを一から学び直せということです。河合さんは少し言葉を詰まらせた。それと、ミミズカ料亭での件は、社長と共に記者会見で謝罪することになりました。作業服を着て働く方々への偏見を持っていたことを、心からお詫びしようと思います。本当の意味での仕事の大切さを、私は何も分かっていませんでした。河合さんの目には、またうっすらと涙が浮かんでいた。美香さんは黙ってうなずいた。これからは、私も一から学び直します。本当に申し訳ありませんでした。再び深く頭を下げる河合さんを見て、俺は思わず口を開いた。頑張ってください。俺の言葉に、河合さんは小さな笑みを浮かべた。そして、もう一度頭を下げると、会社を後にした。それから数日後、俺は美香さんと一緒に事務所でテレビを見ていた。そこでは父さんと河合さんの姿が映し出されていた。緊急記者会見の生中継だ。この度は、弊社社員の不適切な言動により、多くの方々に多大なご迷惑とご心配をおかけしましたことを、深くお詫び申し上げます。父さんの声が会議場に響く。私どもは、医療現場の DX 化を通じて、感動を届けることを理念としてきました。しかし、現場で働く方々への理解が不足していたことを、今回の件で痛感いたしました。そして、父さんの表情が柔らかくなる。実は、作業服姿で避難された方の勤めている会社は、私の息子が起業した会社なのです。会場が小さくざわめく。父さんの目がまっすぐにカメラを見つめる。息子は、私の会社を継ぐことを選ばず、自分の道を歩みました。正直、最初は複雑な思いでした。しかし、私は息子の作業服姿をずっと誇りに思ってきました。彼らの作業服の汚れは、人の命を救うための真摯な努力の証です。技術は机上のものではなく、現場にこそあるのです。心に刺さる言葉だった。俺の選んだ道を
父さんは本当は見守っていてくれたのだ。母さんを亡くした経験から、人の命を大切にする仕事にかけた思い、机上の理論より、現場を大切にする気持ち、すべてを父さんは理解していてくれた。熱いものがこみ上げてくる。ずっと認めてもらいたかった父さんが、こんなにも俺のことを分かってくれていた。その思いが胸に広がっていった。私たちは、そんな現場で働く人々の思いを、もっと大切にしていかなければならない。息子の会社との商談を通じて、改めて気づかされました。本当の技術とは、現場の声に真摯に向き合い、人の心に寄り添うことなのだと。テレビに映る父さんの横顔が、俺の目には涙で滲んで見えた。父さん。俺の方を熱いものが伝う。隣で美香さんがそっと微笑んでいた。記者会見の翌日、株式市場が開くと同時に、感動メディテックの株価が急上昇した。誠実な謝罪、現場重視の企業姿勢、人としてのあり方を問う経営。各メディアは、父さんの記者会見を高く評価した。その波及効果は、桜メディカルワークスにも及んでいた。社長、また取材の依頼です。美香さんが慌ただしく報告する。医療系の専門誌や経済誌からインタビューの申し込みが相次いでいた。医療機器メーカーの申請、現場主義を貫くベンチャー企業、記事の見出しは、これまで誰も振り向かなかった小さな町工場に新しい光を当て始めていた。取引先からの問い合わせも増えた。美香さんの放熱技術に興味を示す大手メーカーが次々と名乗りを上げ、商談の予定が詰まっていく。本当の技術とは、現場の声に真摯に向き合い、人の心に寄り添うこと。父さんのその言葉は、業界に新しい価値観を投げかけていた。そして今、その言葉通りの道を歩んできた俺たちに、確かな追い風が吹き始めていた。1年前、美香さんと出会った医療機器開発店に、俺は今度は出店者として立っていた。こちらが、新開発の内視鏡用抗原システムです。放熱効率を 40% 高めることで、長時間、手術での発熱問題を解決しています。美香さんは、作業着姿のまま、来場者に熱心に説明していた。その時、ブースに見覚えのある男が現れた。美香さんの元会社の男性社員だ。へえ、まだそんな商品作ってるの。外観の仕上がりも相変わらずだね。あの時も言ったよね。そんな粗雑な設計じゃ誰も使ってくれないって。男性社員は展示品を見下すように眺めながら嘲笑うように言った。周囲の空気が張り詰める。だけど、美香さんがうつむくことはなかった。まっすぐに男性社員を見る。その眼差しには迷いのかけらもない。ええ、覚えています。でも、私たちの製品は、すでに3つの大学病院で採用が決まりました。現場の声を聞きながら、本当に必要な機能を追求してきた結果です。見た目の美しさより、確かな技術を。それが私たちの信念です。その価値を理解できない方に、これ以上の説明は必要ありませんね。美香さんの声は驚くほど凛としていた。周囲から男性社員に冷たい目が向けられる。言葉を失った男性社員は、はがみしながらそそくさとブースを立ち去っていった。その後ろ姿を見送りながら、美香さんは再び来場者への説明を始めた。その姿は、1年前の自信なさげな技術者の面影など微塵もない、誇り高い技術者のものだった。夕暮れ時の帰り道で、俺は美香さんに声をかけた。美香さん、今日は素晴らしかったよ。え？何のことかわからなかったらしい美香さんが首をかしげる。前の会社の社員が来た時だよ。あんなにはっきりと自分の信念を語る美香さんはかっこよかった。それは全部銀之助さんのおかげです。銀之助さんは私の技術を信じてくれました。誰も評価してくれなかった放熱構造を素晴らしいと言ってくれた。作業着姿でも堂々と仕事をする誇りを教えてくれた。働く人の大切さを、技術者としての矜持を、銀之助さんに出会えて、私は本当の自分を取り戻せたんです。夕日に照らされた美香さんの横顔が、
不思議なほど輝いて見えた。俺こそ、ミカさんに出会えて幸せだよ。技術のことも、誇りのことも全部ミカさんから教わった気がする。ミカさんといると、いつも心が温かくなるんだ。言葉が自然と溢れ出す。胸の内から不思議な感情がこみ上げてくるのを感じた。空は次第に暗くなってきており、一番星がキラリと輝いていた。数日後、アスカさんの柔らかな、いらっしゃいませ、という声に迎えられ、俺とミカさん、それから父さんは、ミミズカ料亭の座敷に通された。窓の外では、春の夜風が桜の枝を静かに揺らしていた。料理が運ばれる中、父さんがふと口を開いた。この前、河合くんからの報告を聞いたよ。ずいぶんいい気づきがあったらしい。医療現場の声を直接聞くことで、システムのあり方が変わってきたとね。父さんの声には、かすかな誇らしさが混じっていた。実は河合さん、先日うちにも来てくれたんです。俺の言葉に、父さんは少し驚いた表情を見せる。ほう、そうだったのか。はい、ミカさんの技術について、いろいろと質問されていました。まったく、あの頑固者が、ここまで変われるとはな。おかげで会社の雰囲気も変わってきた。これも、お前たちのおかげかもしれんよ。父さんは、照れくさそうに杯を傾けた。その仕草は、昔のままだった。しかし、まさか、お前の会社がここまで大きくなるとはな。てっきりすぐに潰れると思っていたよ。父さん、失礼な。冗談だ、冗談。お前なりの道を選んで立派にやってる。それは認めているさ。父さんは、照れ隠しのように咳払いをした。素直じゃない言い方だったけど、その言葉に込められた父さんの本心が、今の俺には痛いほど伝わってきた。皆さん、お料理はいかがですか？アスカさんが座敷に姿を見せた。いつもの優雅な着物姿だ。ああ、相変わらず最高だよ。父さんの声がいつになく柔らかい。アスカさんが少し照れくさそうに微笑む。二人の間に妙な空気が流れたのに気づいた。実は、皆さんにご報告があるのです。私たち、結婚することになりました。え？アスカさんの言葉に思わず声が出た。ミカさんも驚いた表情を浮かべている。銀之助くん、私があなたの新しいお母さんになるなんて驚いたでしょ？それとも、やっぱり嫌かしら？心配そうな顔をアスカさんは浮かべた。その目には、昔から変わらぬ優しさが溢れていた。いやいや、むしろ俺は嬉しいです。アスカさんはずっと前から母さんのような存在でしたから。父さんが少し目を潤ませる。お前の母さんとアスカさんは幼馴染だったんだ。母さんが亡くなってからずっと支えてくれて、お前が感動されて家を出た後も、いつもお前のことを気にかけてくれていた。お前の会社のことも頑張りも全部知っていてくれたんだ。私こそ、玄也さんに支えられてきたのよ。だからこれからは私が玄也さんを支えていきたいの。そして、新しい家族として銀之助くんのことも。二人を見ていると、長年の信頼と愛情が自然と育まれてきたことが分かった。座敷には幸せな空気が満ちていた。そんな和やかな雰囲気の中、アスカさんが俺たちの方をちらりと見た。そういえば、二人はどうなの？お付き合いしてるの？突然のアスカさんの問いかけに、俺とミカさんは思わず顔を見合わせた。それは。互いの方が赤く染まっていく。アスカさんはしばらく俺たちの様子を眺めていたが、やがてにっこり笑うと、さりげなく父さんの袖を引く。玄也さん、お庭の桜、もう咲いてるの。一緒に見に行かない？ああ、そうだな。見に行ってみるか。父さんも察したように席を立った。襖が静かに閉まり、二人きりになった座敷に、春の夜風が優しく流れ込んでくる。ミカさん。はい。ミカさんは顔を真っ赤にしながら答えた。窓から漏れる街明かりが、彼女の横顔を柔らかく照らしていた。あの展示会で出会った時から、ずっと俺は、ミカさんの真摯な瞳に、技術への情熱に、優しさに、心を奪われていた。
一緒に働くうちに、その思いはどんどん強くなっていって、今ではミカさんのいない仕事なんて考えられない。技術者としても、一人の人としても、ミカさんは俺にとって特別な存在なんだ。言葉に詰まりながらも、心からの思いを伝えようとする。だから、これからも一緒に、仕事も人生も、ミカさんと歩んでいきたい。ミカさんのことが好きだ。ミカさんの目にうっすらと涙が光る。私もずっと銀之助さんのことが好きでした。銀之助さんと一緒にいて、私、自分の居場所を見つけられた気がするんです。作業服を着ていても、誇りを持てる、技術者として、一人の人間として、認めてもらえる。そんな温かさに、心が癒されていきました。そっと差し出した手が、柔らかく重なり合う。二人の影が一つになった畳の上に、桜の花びらが静かに舞い落ちていった。人の価値は、決して外見や肩書きで測れるものじゃない。作業服に残る油のシミは、人の命を救うための真摯な努力の証だ。高価なスーツよりも、その人の心の中にある情熱や誇り、そして人への思いやりこそが本当の価値なんだと。父さんもアスカさんも、そして紆余曲折はあったが、河合さんも、その真理に気づいた。人は見かけで判断されるべきじゃない。その人の中にある真心こそが、何より大切なものなのだから。